こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week では、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は世界人権宣言採択75周年に際して、紛争解決のために非暴力と慈悲を強調されました。ベンバツリン主席大臣はニューデリーでダシルンボソインが開始したバンジェンランマ啓蒙活動に出席しました。スウェーデンチベット友好議員連盟はスウェーデン国会においてチベットに関する議案を提案しています。ベンバツリン主席大臣はパリで公式訪問を終えました。ケンポスナムデンベル議長はインド財団のチベットに関する座談会チベットトークスで講演しました。インドチベット友好協会はパトナンのインド社会フォーラムでチベット啓蒙キャンペーンを開催しました。11月24日、ダライラマ法王は世界人権宣言採択75周年に際して、今日の世界における紛争を解決するために、非暴力と思いやりを受け入れ、推し進めることについてのメッセージを記されました。法王はこの宣言は、欠乏からの自由と恐怖からの自由を得る権利をすべての人間が持っていることを確認したものであり、地球の歴史において画期的であることを思い起こさせると述べ、また平和的な手段で紛争を解決するために、対話に基づいた非暴力的なアプローチを世界が選択するような変化してほしいというご自身の願いについて語られました。そして人権と人間の尊厳を保持するような変化が望ましいと付け加えました。12月12日、ダライラマ法王はシキム州政府の要請により、シキム州のバルジョスタジアムで、ラレンソデュマと呼ばれるゲセトメ散歩の菩薩の37の実践について1日法話を行われます。続いて12月14日、法王は一般的な講義を行い、その後、サルガラのセドギュソ院でセムケと呼ばれる菩提新正期の儀式を執り行われます。法王は今年のブダガヤでのプログラムを3日間の国際参加フォーラム、伝統の架け橋、現代性の受け入れの開幕から始められる予定です。ダライラマ法長と国際仏教徒連合が主催する今日の世界におけるブッダの教えに関する対話は、12月20日から22日まで開催されます。法王は12月29日から31日の3日間、ハラチャクラの教場でチュイントパと呼ばれる長ジュナのダマダトの評賛について法話を行います。その後、12月31日には、ジャンベヤンジェナンと呼ばれる文殊菩薩の感情を授与され、1月1日には法王に捧げられる居住祈願に出席されます。今週火曜日、南インドを拠点とするダシルンボソ院はニューデリーのインドチベット連絡事務所と連帯し、ニューデリーのインド憲法クラブでバンジェンランマ啓蒙活動を開始しました。このイベントには、ペンバツリン主席大臣、チベットに関する全島インド議会フォーラムの委員長であるスジット・クマル議員、ビハル州の元副議長のスシル・クマル・モディ議員、ジャミャン・ツリー・ナムギャル議員、アニル・プラサド・ヘグデ議員、ジャディシュワル・プラサド議員、インドにおけるチベット問題のためのコアグループインド全国委員長のリンチン・カンル氏など主要な要人が出席しました。また、ダシルンボソイの住職であるジジャブ・レンボチェ、テンジン・ツプテン・ラブギャル氏が主賓として出席しました。インド国会議員たちは演説の中で中国共産党政権によるチベットの強制占領を非難し、中国の囚われの身となっているバンチェンランマ11世の即時解放を求めました。ペンバツリン主席大臣は演説の中でバンチェンランマ11世の意義を強調し、バンチェンランマ10世の偉業とチベットとチベット人のための犠牲について詳しく説明しました。As the 10th Panchen Lama, after he was released from prison after the death of Mao Zedong, when Deng Xiaoping took up
the responsibility in China, there was little space for freedom in the early 80s when Hu Yaobang also sent his people to study the situation inside Tibet. And Panchen Rinpoche played a very, very important role in getting Tibetan language back on the Tibetan landscape, Tibetan religion back on the Tibetan landscape. But unfortunately, he died very young. In fact, we have every reason to believe that the former Panchen Rinpoche was assassinated. If we look at the telltale signs on his body, we could see a lot of signs of poisoning. He was doing very well. He was speaking upright about what is happening inside Tibet. And in a few days, he was no more with us. ジチャブ・リンポチェ住職は挨拶の中で、インド政府の国会議員とその国民に対し、中国政府からパンチェンラマ11世の解放を確保するための支援を求める6項目のアピール文を読み上げました。パンチェンラマ啓蒙活動イベントには、チベット亡命議会議員、LAHTC で会長で最高経営評議員である人権擁護担当のチャシ・ギャスン氏、国際仏教徒連盟事務局長シャルツェ・ケンスル・チャンジュプ・チューデン・リンポチェ、チベット人代表、インド人支援者、メディア関係者らが出席しました。スウェーデン・チベット友好議員連盟は、スウェーデン国会においてチベットに関する3つの異なる議案を提案しています。1つ目はダレイラマ法王の転生に関するもの。2つ目はスウェーデン政府が中国に対しチベットにおける人権侵害、寄宿制学校への強制の問題、そしてチベット人代表との対話の再開を提起すること。3つ目はスウェーデン政府が EU レベルで EU チベット特別調整官の任命を支援することです。今年9月初め、マルガレータ・セルフェット国会議員を議長とするチベット友好グループの11人の国会議員は、インドのダラムサラで開催されたチベット民主主義の日の祝賀式典に主賓として出席し、ダライラマ法王と面会しました。ペンバツリ主席大臣のスウェーデンへの初訪問は2022年10月でチベットロンドン事務所が計画し、スウェーデンの新首相の承認と新しい議会でのチベット友好団体の更新と重なりました。フィンでの公務を終え、中央チベット政権のペンバツリ主席大臣が11月30日にパリに到着しました。空港ではチベット亡命議会議員のトゥプテン・ギャツォ氏、チベット・ブリュッセル事務所のリンジンゲン官代表、チベット・パリ事務所の調整官とスタッフ、パリチベット協会のガンマティネ会長、地元チベット人コミュニティのメンバーが主席大臣を温かく出迎えました。パリで主席大臣は、ラジオ・フランス・インターナショナルのナタナエール・シャルボニエ氏、リベラーションのアルノ・ボレラン氏、ラジオ・フランス・インターナショナルのヤンバン・デレ・マド氏、ルモンドのブルノ・フィリピ氏、国際ニュースチャンネル、フランス24などのパリの様々なメディアの取材を受けました。また12月1日と2日にそれぞれの公務行事の一環としてパリに拠点を置く仏教センターの代表者やチベット人青少年のグループと面会し、チベットの環境、宗教、伝統、言語の意義について話すとともに、中央チベット政権の BTAG の取り組みに参加することで、チベットの自由闘争を提唱する方法について語りました。12月2日午後、主席大臣はパリのチベット人コミュニティに対し、米下院外交委員会で最近承認された超党派のチベット解決法やその他の重要な問題について演説しました。12月3日、公式授業を終える前に、ペンバツィン主席大臣はパリのチベット終末学校を訪れ、教員たちと交流しました。チベット亡命議会のケンポ・スナムテンベル議長は、亡命議会チベット選挙をテーマとした座談会にて講演しました。毎月開催され、チベットトークスとして知られているチベットと亡命チベット人に関する座談会シリーズは11月30日にインド財団によって開催されました。ケンポ・スナムテンベル議長は世界の屋根としてのチベットの意義と歴史的な独立性について解説し、その豊かな文化と宗教を強調しました。また、60年以上にわたって亡命チベット人を受け入れてきたインドに感謝の意を表し、チベットとインドの歴史的、文化的、精神的な強い絆を強調しました。
続いて、チベット亡命議会の構成、会期、選挙、機能、悪化するチベットの人権状況などについて詳しく語りました。インド・チベット友好協会はインド社会フォーラムに参加し、12月2日から8日までパトナのビハール、ビダヤペスでチバット・ムクティ・サドナと呼ばれるティバット解放キャンペーンを開始しました。ビハール・ビダヤペスは学生がマハトマ・ガンディによって紹介されたインドの独立運動を支援するために参加する機能の一つです。このイベントではチベットに関連する書籍が参加者に配布されました。インド・チベット友好協会の全国副会長スリンダラ・クマ氏、州副会長プラモド・クマルシャマル氏、副会長チャンドラ・ブシャン及びメンバーが積極的に参加し、参加者に対してなぜチベットの自由闘争とそれがなぜインドにとって重要であるかを参加者に説明しました。12月3日にはインド・チベット友好協会によってセミナーが開催され、元国会議員であり、ラジャスタン州のジェン・ビシュマル・バルティ大学の学長であるラムジーシン博士がこの会議に出席しました。インド・チベット調整事務局の代理調整官であるテンジー・ジョデン氏は、チベット人が中国の共産主義政権の下で直面している深刻な状況を説明し、ティバット・ムクティ・サドナを常に支援しているインド政府とインドのチベット支援団体に感謝の意を表しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。